新人医療者必見、現場で役立つ医療略語。カルテによく使用される略語、何の略かわかるかな？ LC、肝硬変、リバースセロシスの略。一般的には肝硬変です。ただし、リキッドクロマトグラフィー、混ざった状態の化合物を分離する装置や、ラパコレ、ラパロスコピックコレシステクトミーも LC と書かれていることがあるため、文脈を踏まえ判断しましょう。UTI、尿路感染症。ユーリナリティトラクトインフェクションの略。腎臓から尿道に至る尿路系で発生する感染症の総称です。 SSI 手術部位感染。サージカルサイトインフェクションの略。手術操作を直接加えた部位に発生する術後感染のことで、手術槽の感染とともに縫合不全や胃酸濃溶などの腹腔内の感染も含みます。 CA 悪性腫瘍、キャンサーまたはカーシノーマ、いずれかの略と言われます。ギリシャ語のカニを意味するカルチノームを起源とし、カルチと呼ばれることもあります。また、最近はあまり使われていないようですが、ドイツ語でガンを意味するクレープスに由来し、K と書くこともあります。メタ、転移、英語のメタスターシスの略で、肝臓へガンが転移することは肝メタ、脳へ転移することは脳メタ、多数の場所に転移が見られることをメタメタということもあるそうです。